じゃーん、ゆりこたいがです。みなさんこんにちは、ボンジューノ。今日は何の動画を分かってたのかな。ジョー、実はね、ジョージョーの名前を翻訳するときに教えたいと思います。イエーイ。キャラクターの名前が面白すぎるよ。やっぱり5シーズンの一番面白いのはジョージョとバンナです。なちょっとボスが見えない。ジョージョとバンナです。ジョーノは聞いたことあるよね。ワンジョーノ。ワンジョーノはこんにちは、おはようございます。だからブオーノはブオーノ、美味しいということですね。でジョーノは、ヒデイ、英語だったらデイですね。だからこのボーノを取ってジョンノだけ。ジョンノはあ、おはようってな感じですよね。おはようってね、の名前してる。ママは何ですか。おはようたけしですと同じ感じですよ。でジョバンナは女の子の名前ですよ。だから男だったらジョバンニって合ってたんだけど、イタリアの名前はあで終わったら女の子、私の名前みたい、エレオノラ、ラだからアで女の子、エドアルドオだったら男とか、イは男。でも一番面白かった、ジョジョのジョアナはもうコスプレしたいのはもう名前のためだけですよ。でも日本人だからちょっとやめよう。ブルーノブチャラジでもこれは合ってる。これがブルーノは本当の名前、ブッチャラーティは、まあ、多分名字だと思うんですね。私は聞いたことないけど、まあイタリアンっぽい。でブッチャラーティの意味を検索したんだけど、そこまでないですね。オレンジをカーボンを取るときにブッチャーレと言うんですよね。ブッチャーレだ、ブッチャラーティと似てる。でも多分関係ないかもしれない。胸元をね隠すタイプだったらちょっとコスプレやりたいなって思うでも似合わないからでレオネアッバキオ。レオネはライオン。な感じ。アッバキオはね、なんかお前を絶望するとの意味が近い。なんか伝えないですね、日本語が。なんかなんだろう、アッバキオ、なんかちょっと下な感じで、落ち込むっていう、落ち込むさせる。ちょっと悪い意味みたいですよね。でもレオネアッバキオは一緒な感じでと。ってな感じ。え、意味これ意味あるっていうか。あとはグイドミスター、グイド、グイド、えい、グイド、男の名前です。グイドね、結構昔だと思うなんですけど、ミスター、ミスターはねミックスという意味ですよね。まあ普通だったらサラダをミックスする、ミストリーサラダ。なんか面白い、何がミックスしてんのみたいで、あーこれが面白い、フーゴ・パンナコッタ。え、あ、パンナコッタは聞いたことあるよね。そう、デザートだもん。パンナコッタはね、有名なデザート、イタリアのね、超美味しい、超、あ、やばい、美味しい、美味しい。でもフーゴは聞いたことない。フーゴのイタリアじゃない気がする。フーゴ・パンナコッタ多分料理だと思います。ナランチャ・ギルガ。ナランチャはナポリ語、ナポリ弁だったら一つのオレンジだから、例えばね、名古屋市のナランチャだ。確かにナランチャがすっげえ似てる。今よくカンだからオレンジですっていう意味ですよね。ということでスキルカは全く意味わかりません。なんか全く、そうギルカ、ギルカ、キルカ、ギルカ、シルカ、ギルカで、私は超大好きなキャラクターで、ちょっと痩せたらコスプレやりたい。痩せたらね、結構痩せたらね、これがやりたい。トリッシュ・ウーナ。トリッシュがやっぱりかっけえなわみたいな風に大まっけな感じになっちゃうね。あーかっけえ。トリッシュはね、イギリスかアメリカの名前。トリッシュ。ウーナはイタリア語で考えたら、ウーノ、ドゥエ、トレ、数えるときにのナンバー。そのだから、ウーノ、ドゥエ、トレは男な感じですよね。例えば女の子だったら、ウーナ、ドゥエ、トレ、ウーナだけが変わります。だから、
una ragazza、 一人の女の子、 una っていうんですよね。で、ココジュンボ、ココジュンボめっちゃ笑う。ココジュンボはね、意味がない。で、ここはなんでわからないけど全部食べ物の名前リンクにあります。ポルポ、ポルポって、ポルポはタコという意味だから、タコはポルポ、それだけ。だから僕はタコです。あ、これがね、すげえ、あ、イタリア人っぽい。これマリオ・ズッケロ、マリオ、ママミア、ノママヤ、マリオ。イタリアのイメージだったらマリオです。マリオ、ズッケロは砂糖という意味で、ズッケロの後はさすがにサーレ、サーレは塩という意味。そうですね、ズッケロがあるからもうサーレの塩も入れようみたいな感じ。フォルマッジョ、フォルマッジョはね、チーズという意味だよ。チーズ、俺はチーズですって、なんか定義ができたらさ、うん、で、チーズが言うときにもうアメリカンとかちょっと外国のチーズだと思ってるんだけど、イタリアのチーズって言ったらフォルマッジョ、フォルマッジョめちゃめちゃ美味しくて、ぜひ食べてください。で、もう一つがね、これが食べ物ではない、イルーゾ。イルーゾはね、イルーデレ、欺きますという意味ですね。欺きます、まあ嘘つくということですよね。イルーゾ、ナポレオンはまだ、あ、かっこいいなって思うんだけど、名前として使わない。まあ大有名なキャラクターはね、プロシュット、プロシュット、多分聞いたことあるよね、プロシュット、生ハムという意味。そう、イタリアのプロシュットと日本と違って全然違う、超美味しい。やべえ、でもプロシュット名前として絶対しない。で、次はペッシ、ペッシはね、あのフィッシュ、魚という意味。ウォーザはペッシ、たくさん魚という意味。一つだけだったらペッシ、二人だったらペッシ。で、これはね、私超大好きなキャラクター、メローネ。メローネ超かっけえ。でもメローネはね、メロンだもん、名前メロンだもん、なんでメロンという名前してんの。そう、面白い、メローネ。で、メローネの次はギャッショ、アイスという意味ですよね。まあ、まだまだね、ギャッショってな感じが、あー、かっこいいってな感じになるんだけど、まあ、全部この名前はね、名前じゃないね、普段絶対名前としては使わないですね。これはかっこいい、スクワード。スクワードはね、サメ、サメという意味。ドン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 。その後は、これが本物の名前、やっと本物のイタリアの名前、ティッツィアーノ。ティッツィアーノは男の人気名前です。多分イタリア人はね、ティッツィアーノ・フェロがすぐ思い出す有名な歌手さん。そう、誰でも知ってるから、いや懐かしいやな。で、またまた食べ物の名前っていうか動物の名前で、どうかな、カルネ。カルネは肉という意味、肉です。ただ肉です。アチェトドッピオ、アチェトドッピオ、アチェトはアチェトバルサミコとかサラダに入れるのソース、ちょっと酸っぱいあのソースがあるんだけど、サラダの時ドレッシングね。ドッピョはダブルという意味。アチェトドッピョが全く意味がない、一緒ね、全く。アチェトドッピョどういう意味、たくさんソース。で、またまた食べ物の名前が出てくる、リゾットネーロ。リゾットネーロはあのご飯、黒いご飯という意味。そう、リゾットはね、イタリアの特別なご飯なんですけど、リゾットネーロって聞いたら、リゾットアレ、リゾットアレセッティエ、タコの黒い炭が炭のリゾットだね。でもリゾットネーロなんで名前してるの。あとはチョコラーダ、まあこれは簡単なんですけど、チョコレートという意味、甘いって感じですよね、チョコラーダ。で、あとはセッコ、セッコ、セッコという意味は遅い、セッコ、あ、私の反対ですね。私は結構肉がプニプニしてる、セッコが本当ここがない、なんかだけ、遅いという意味ですよね、薄いな感じですよね。あとはね、ディアボロ、ディアボロはかっこいい、デビルという意味だから、いや、ディアボロ、ディアボロかっこいい。で、もう一つはスコリッピ、スコリッピの意味は私わからないけど、多分食べ物の名前気がするということで、
ジョージョの名前からあったわ、半分以上は意味がなくて、食べ物ということです。イタリア人から見ると超笑う。